ご利用のお客様、バスをご乗車ください。やっとつけた。ああ長かったんで、あとお腹空いてたんで。夢の地震で、鳥が壊れました。前回の地震で去年の2月10ヶ月前に修復が終わったばっかりのところでした。まだ大変です。そうです、まあ5時ぐらい。